蕎麦とうどんどっちが好き？蕎麦。蕎麦。京子さん、ね、蕎麦とうどん。関西人なんで圧倒的にうどん派です。俺は絶対うどん食わないのよ。え、蕎麦とうどんって言ったら蕎麦しか食わないのよ、うん、それが何で言ったかっていうと、今さぬきがうどんのブーム で今こういう情報誌まであるんだよ、 TJ さぬき、うん、でね、これにほらこういううどんの情報が載ってるぐらい。というわけで私は今さぬきうどんの実力を見るためにロールスロイスファントムに乗って香川県へ向かっているところです。大まかな成り行きは前回の動画でお話ししましたが、もう一度説明すると、日本三大うどんとは決して食味だけで決まっているわけではないと思うのだが、どれ一丁食べに行ってみるかとなった場合、どうしたって味の方を期待してしまうので、さぬきうどんがそういったこちらの身勝手な期待に応えられるのか確かめてやろうじゃねえかって話です。ところでさぬきうどんは前回の動画で食べた稲庭うどんと比較すると、手打ち、手延べ、太い、細い、生麺、乾麺、製法が広く普及している、製法が一子相伝というふうに面白いほど対照的です。このパターンでいくと稲庭うどんが美味しかったのでさぬきうどんはまずいということになりますが、果たしてどうなんでしょうか。ちなみに今回は高松市内からある程度ランダムに選んだ3軒のお店に行ってみます。最初に訪問したのは丸谷製麺さんです。こちらではかけうどんを食べてみることにしました。ではいただきます。想像していたよりもコシが弱くて私好みのうどんです。つゆもとても美味しいです。これならば観光客の勝手な期待を裏切ることはないと思われます。とはいえさぬきうどん最大の個性はコシにあると思っていたので、いささか拍子抜けしました。それにしても混んでいて回転が早い店は急いで食べなければという脅迫観念に襲われて落ち着かないですね。余談ですがおにぎりも美味しいです。どうもごちそうさまでした。続いてやってきたのは栄田うどん春日店さんです。こちらではざるうどんをいただくことにしました。撮影ミスですでに食べ始めています。冷たいせいもあってうどんのコシが強く感じられます。稲庭うどんのざるはコシが心地よく感じましたが、この太さでこのコシは噛み応えがありすぎてうんざりしてきます。咀嚼している間につゆの味がどこかに消えてしまって、小麦粉のグミを食べてる感じになるのが苦手です。やっぱりコシが強いうどんは細いうどんに限りますね。まあ個人的には残念なうどんですが、さぬきうどんはコシが命と自己暗示をかけて満足している連中も多いと思うので何とも言えません。ゲソ天は美味しかったですよ。これあったかいうどんだったら少しはマシだったのかな。最後のお店は谷川製麺所さんです。こちらはメニューが一つしかありません。しっぽくうどんというらしいです。けんちん汁をぶっかけたような感じで見た目は美味しそうです。ではいただきます。こちらのうどんもコシがありますね。コシの良さが全くわからない私としては小1時間煮込んでやりたいくらいです。そして味の方ですが、最大限よく言うととっても優しい味で好きな人にはたまらないでしょうねってやつなんだろうと思います。しかし私には味も素っ気もない、ただ単に醤油をお湯で薄めた液体をうどんにかけたようにしか思えません。非常に残念な味です。
今時病院食でもこれほどのものにはお目にかかれないでしょう。とはいえ製麺所にうまいつゆを求めるのは筋違いかもしれませんね。以上3店舗をめぐってみましたが、讃岐うどんに妙な期待をかけると3分の2の確率で裏切られるということが分かりました。期待値マックスの状態で香川県の美味しいうどんを食べるならば、迷わず丸谷製麺さんに向かいましょう。あとはあなたがどれだけ腰を許容できるかです。ちなみに私が期待していたのは、腰が強いうどんを硬いとしか思えない自分に、硬さと腰は違うものだと思い知らせてくれるのではないかということでした。でもやっぱり硬いだけでした。讃岐うどんは噛まずに飲み込むのが正しい食べ方だという恐ろしい話も聞こえてきますが、それは今度試してみます。それでは最後までご視聴ありがとうございました。さようなら。